私、すごく感謝している人がいるんです。それは、私の姉です。結婚披露宴の挨拶に立った花嫁の妹が私の名を呼んだ。会場中の視線が注がれたが、私はうつむいていた。実は、夫を私に紹介してくれたのは姉なんです。私にお似合いの人だからって。結婚できたのは姉のおかげです。妹がそう言うと、一斉に拍手が湧き起こった。しかし、私は引きつった表情のままだった。妹の言葉に真実など何一つなかったのだから。私の名前はユキ。30歳になるごく普通の OL だ。そんな私には交際1年の彼氏がいる。マサヤという同い年のとある会社社長の御曹司だ。一見釣り合わなそうに見える彼とは、友人に連れられて行った交流パーティーで声をかけられたのがきっかけだった。そこで連絡先を交換し、その後は食事に行ったりデートに行くように。そのうちに彼に告白されて付き合うことになった。交際を始めて半年もする頃には、将来的には結婚も考えていると口にするようになった彼。そのため、この交際は結婚を前提としていると私は認識するようになった。そして1ヶ月前、彼と2人で過ごしていた時にも、再びその話題に。私は何気なくマサヤに結婚の意思を再確認したのだが、当然結婚するよ。婚約中だと思ってもらっていい。彼はそう返してきた。おしゃれなシチュエーションなど全くなく、普段の何気ない会話の中でプロポーズされた形になったが、30歳までに結婚したいとずっと願っていた私にとっては嬉しい言葉だった。しかし、私に訪れた幸せは突如として絶望へと変わってしまう。それは私の6歳年下の妹、エリからの一本の電話がきっかけだった。お姉ちゃん、大事な話があるんだけど、私、マサヤさんと付き合ってるから。急にとんでもないことを言ってきた妹。私は最初何のことだかさっぱりわからず、思わず聞き直した。は？何言ってるのあなた。すると妹はめんどくさそうに、さらに意味のわからないことを言い出す。だから、私、マサヤさんと結婚を前提とした交際をしてるの。私は本気で妹の言うことが理解できなかった。マサヤは私と結婚を約束している。なのにどうして妹と結婚を前提にという話になっているのだ。この間ね、夜景が見えるビルの屋上のレストランで結婚しようって言ってくれたんだから、その時指輪ももらっちゃったのよ。これって正真正銘のプロポーズだよね。なんと妹はマサヤからプロポーズされたのだという。私は全身から力が抜けてしまった。私は妹に略奪されたのか。少なくともマサヤが私たち姉妹に二股をかけていたのは間違いない。私は3ヶ月前にとあるカフェで妹にマサヤを紹介していた。この時は妹には別の彼氏がいたので、ダブルデートという形で。ところがその彼氏とはあっさり別れて、すぐにマサヤに乗り換えたということか。彼、お姉ちゃんとはいいお友達だって言ってたわよ。別に深く付き合ったわけじゃないからだって。それにね、私のことをやっと現れてくれた運命の人って言ってたの。私はもう訳がわからなくて、思考回路がぐちゃぐちゃになってしまった。彼を妹に紹介した時は、私とは真面目に付き合っているなどと言っていたはずだ。あれは一体何だったのか。妹の言うことが本当なら、マサヤは妹と出会ってすぐに二股をかけたことになる。いずれにしても、私と結婚の約束をした後のことだ。一体これはどうなっているのか。妹との電話を切った後、私はすぐさまマサヤに電話をかけた。ねえマサヤ、どういうこと？エリと付き合ってるって何なのよ一体。彼が電話に出た瞬間、そう問い詰める私。そんな私に彼は悪びれることもなくこう言った。ああ、エリから聞いたんだな。俺、エリと結婚するから、すでに互いの両親とも話を進めてる。彼の言葉に私は頭が真っ白になった。それなら一体私と付き合っていたのは何だったというのだ。何言ってるの？私たち付き合ってるんだよね。結婚したいとも言ってたじゃない。あれは全部嘘だったの？私は彼に問いただした。つい先日婚約の話もしたというのに、彼が何を考えているのか全く理解できない。お前のことは仲のいい女友達ぐらいにしか思ってなかったから、気分良くてちょっと口が滑っただけだよ。そんなの本気にするなって。私の中で
怒りと悲しみが同時にこみ上がってくる。こんな感情を抱くのは初めてのことだった。私は完全にもてあそばれていたのだ。まあお前のおかげで俺は本物の結婚相手と出会えたよ。これはマジで感謝してるから。感謝されたところで全く嬉しくはない。あまりの仕打ちに私は目から一粒の涙がこぼれ落ちる。ねえ、私の両親には何を話したの？気が動転してしまっていた私はそういうのがやっとだった。ああ、ご両親はすごく喜んでくれたよ。何せ姉が紹介してくれた男と妹が結婚するんだからな。それは嬉しかったんだろうな。私は両親に彼氏がいることを伝えてはいたが、まだマサヤを紹介してはいなかった。マサヤから婚約指輪を受け取り、誰の目にもわかる正式な婚約となってから両親のもとに連れてくるつもりだった。でもそれは甘かったのだろう。今更後悔しても遅い話ではある。私は一人暮らしをしているが、妹はマサヤと付き合い出すとすぐに両親に話し、彼を自宅に連れてきたという。マサヤは終始愛想よく振る舞い、両親の反応は上々だったようだ。その流れでマサヤが婚約を報告した時も、両親は反対することなくすんなり受け入れたらしい。それは姉である私が紹介した男だから間違いはないだろうという判断だったのだろう。私は二人にいいように使われてしまったのだ。私はこの理不尽な現実をただただ耐えるしかなかった。妹とマサヤはあれよといううちに結婚準備を始め、もう戻ることができないところまで来ていたのだ。私が事の真実を述べたら全てが台無しになり、私は恨みを向けられることになる。私は黙って妹の結婚を受け入れるしかなかったのだ。それにしてもマサヤとの日々は一体何だったのか。私とはただの遊びで、結婚したいという言葉も嘘だった。そんな男がよりによって妹と結ばれる。そして私はそれを祝福しないといけない。そして妹は厚かましくも私へ結婚式の招待状を送ってきた。そりゃ花嫁の姉なのだから結婚式に出席するのは当然のことだろう。だがそれは妹に男を略奪される瞬間を見届けることになる。ほんの数時間だけ耐えよう。そして一切を忘れよう。そう心に決め、私は出席の返事を出した。そしてついに迎えた結婚式当日、披露宴が始まり、花嫁姿の妹と新郎姿のマサヤは幸せそうな笑みをたたえていた。私は親族席でただただじっと二人を見つめていた。今日は余計なことを話さずに目立つことなく淡々と過ごすしかない。こんな憂鬱な時間、さっさと終わればいいのにと思いながら、やがて披露宴も佳境を迎え、新婦の挨拶の時間がやってきた。ニコニコしながらマイクの前に立った妹。妹が何を話そうが、私は不快感が募るだろう。私は身を背けつつ、妹の言葉を聞くことにした。私、すごく感謝している人がいるんです。それは、私の姉のユキです。急に妹に名指しされた私。うつむいていた私に、会場中の視線が注がれた。ほっといてほしい私をよそに、妹は続ける。実は、マサヤさんを私に紹介してくれたのは姉なんです。私にお似合いの人だからって言ってくれたんですよ。こうやって幸せな結婚ができたのは姉のおかげです。妹がそう言うと、一斉に拍手が沸き起こった。私はわけがわからない。嘘800なことを言われて称えられたところで、私は嬉しくもなんともない。私は結婚式の前に妹に強く釘を刺していた。スピーチでは絶対に私の名前を出さないように言っていたのだ。それなのに妹はあっさり裏切り、全く事実無根のことを言ったのだ。そして姉がいたから私たちが結ばれたと思うと、なんとお礼を言えばいいか。マサヤさんもいい友達を持ったといつも言っているんです。姉のおかげで私たち幸せです。私は褒められているのだろうが、怒りがふつふつとこみ上げてくる。褒め殺しという言葉がこれほど身に染みたことはない。私に感謝するふりをして自分たちの結婚の正当性をアピールしているのか、私を持ち上げることで自分たちの印象を上げようとしているのか、その両方なのだろう。私の中で何かがブチギレるのを感じた。もはや私はじっとしてはいられなかった。私は隣にいる両親に耳打ちをした。私はついに事実を両親に話したのだ。両親の顔はみるみる青ざめていった。
聞かされていた話とは全く異なるのだから無理もない。その頃、壇上では妹のスピーチが終わったところだった。会場から拍手が送られ、妹はにんまりとドヤ顔を浮かべる。それを見るや、父がすっと立ち上がり、司会者のもとに近寄り、何やら話をしだした。予定では、この後、妹による両親への手紙が読まれた後、父がスピーチすることになっている。父が話し終わると、司会者がマイクを持ち話し出した。急遽内容を変更し、ここで姉である私からスピーチをお願いしたいと言ってきたのだ。それは父が願い出たことだった。私はスーッと立ち上がり、壇上に立つ。予想外のことで、高砂席では妹と雅也がポカンとして見つめている。マイクを前にした私は、真一文字に結んでいた口を開いた。この度は、妹の結婚式に出席していただき、誠にありがとうございます。早速ですが、先ほどの妹の発言に誤りがありますので、訂正させていただきます。予定外の私のスピーチ、その第一声に妹の顔色が変わったのが分かった。少し焦ったように私を止めようとしてくる。ちょっとお姉ちゃん、何言ってんのよ。驚きを隠せない妹をよそに、私は思いの丈をぶつけ始めた。私、もともとは新郎の雅也さんと付き合っていて、結婚しようと約束してくれていました。でも、突然妹に乗り換えられたんです。私が真実を暴露するや、慌てふためく雅也。招待客は私の暴露に唖然とする人、少しワクワクした様子の人、それぞれの反応が見て取れた。ちょっと待ってくれ！こんなところで何を言ってるんだ！皆さん、彼女が言ってることは間違いですから！違うんです。そう言いながら、これ以上余計なことは話すなと言わんばかりに、私を睨んでくる雅也。私はそんな彼に目もくれず、話を続けた。妹は、私の後押しで彼と結婚できたとほざいていましたが、実際は私から略奪したんですよ。二人してそれをなかったことにして、今日を迎えたんです。私は笑顔でそう言い放つ。やめてよお姉ちゃん、略奪なんてしないわよ。妹は血相を変えて私に怒鳴り声を上げた。略奪していないのならどうやって彼と付き合えたとでも言うのだろうか。私と彼は交際中だったというのに、私は妹の結婚を祝福することはできません。人を欺き、他人に嘘をついてまで祝福を受ける人を私は信用できません。私は一番言いたいことを言い切った。妹は、もうやめてと叫んだが、もうその時には会場は騒然となっていた。慌てて司会者がお開きを宣言し、この時点で結婚式は終了に。妹と雅也はそれぞれの両親に裏に下がらされ、そこでひどく叱責されていた。新郎新婦の見送りがないまま、出席者はそそくさと会場を後にする。みんなすごいものを見たとひそひそしているのが聞こえてくる。面白がっている人もかなりいただろう。後味の悪い結婚式となり、残された親族たちは新郎新婦を取り囲んでいた。妹と雅也はすっかり青ざめて、平身低頭神戸を垂れて謝り倒していた。一悶着の後、両家の間で冷静な話し合いが行われ、雅也の両親からは真摯な謝罪を受けた。息子の不貞行為を認め、慰謝料を雅也に支払わせることを約束してくれた。双方の両親の合意のもと、出席者から集めたご祝儀は全て返却することも決まった。それから雅也の両親は息子に絶縁を言い渡し、会社の後継者になる道を完全に剥奪したらしい。そしてまだ籍を入れていなかった二人の結婚はこのまま破談となり、妹も両親から勘当されることになった。雅也は会社を追われ無職になってからは自暴自棄になり、酒の席でトラブルを起こしてしまいお縄になったらしい。妹は私と両親のみならず親戚一同からも見放されてしまい、孤独な生活を強いられている。ろくに仕事にありつけず借金生活を送っているようだ。やがてあの忌まわしい結婚式から2年が経った時、私には新しい彼氏ができていた。相手は同じ職場に勤めている男性だ。その彼に私は誠意あるプロポーズを受けた。あの男のような口先だけのやわなものではなく、しかるべき場所で光り輝く指輪を添えて心からの愛を捧げてくれた。今二人で結婚式の計画を立てている。私は今度こそ幸せに生きていこうと思う。